はい、こんにちは。前回からちょっと時間が経ってしまったんですけれども、ようやくちょっとお待たせしてたんですけれども、ホームページをリニューアルして応募の方を開始しましたので、今日ちょっとホームページ新しく作ったのを見ながら、ちょっと応募について、公募方法についてですね、ちょっとご説明していきたいなというふうに思います。ちょっと早速ちょっと画像を切り替えて、ホームページを見ながら説明をしていこうかなと思います。はい。はい、まあ、この動画を見てる人はホームページも見てしまっているということなんで、まあ、あえて必要ないかもしれないんですけど、assemblage.kyoto という、まあ、従来からの、URL に行っていただきますとウェブページが新しくなってます。はい。で、そこを行っていただくといきなり、まあ、ビジュアルが入ってきます。これは佐藤柏さんに作っていただいた、まあ、プロジェクトのビジュアルアイデンティティ、まあ、ロゴですね。ロゴで、まあ、アッサンブラージュのコンセプトをこう表現したようなものになってます。はい。で、まあ、実はこれマウスの位置によってこのアニメーションが速くなって遅くなったりします。はい。はい。そうですね。下がアバウト、アバウト、まあ、なっていて、はい、まあ、見れば分かるという感じはまあしますけれども、まあ、ちょっと作るのに結構苦労したのでこのコーディングをね、我々は自分たちでしたんで結構苦労しました。はい。アバウトの文章とかは多分新しく刷新したかなというような、まあ、言ってることは同じかもしれないですけれども、多分前のホームページにはなかった、まあ、タグラインを入れて、でタグラインをちょっと、まあ、ブレイクダウンするような形で説明を入れたと思うので、まあ、ここら辺もちょっと読んでいただけるといいかなというふうに思います。はい。で、他のページちょっとじゃあ見ていきますか。はい、そうですね。それともで、ここのメニューを開けていただきますと今のがホームページですね。で、アバウトに、まあ、いろんな設立主意書とか載せてます。で、プロジェクトのメンバーはこういう形で載せてます。で、重要なのは、プログラムですね。そうですね、まあ、プログラムを、まあ、見て、また後でちょっとプログラムの詳細については説明しようかなと思うんですけれども、まあ、このページを見ていただければ基本的に、今7ヶ月ですかね、多分6ヶ月強っていう感じ で、ね、多分、はいはい、考えてるんですけれども、まあ、どういう形で進むのかっていうのも概要が、まあ、ちょっとざっくりかもしれないんですけれども分かるかと思います。まあ、じゃあちょっとせっかくなので公募の前にこっちの話をしちゃおうかなと思うんですけれども、ちょっと、まあ、見ただけで分かるとは思うんですが、ちょっと少し補足程度に加えると、今言ったように7ヶ月の中でプログラム大きく分けて3つプラスもう1つ1つって感じで、構成されています。まあ、図見ながら聞いておいていただければいいかなというふうに思うんですけれども、パート1、パート2、そして、アート演習というこの大きな3つの部分プラス、ダイアログと、まあ、ちょっとこれはイベント形式になるかなというふうに思うんですけれども、毎回ちょっとゲストの方を呼んで、まあ、ちょっと結構、思論的な、まあ、ことをみんなで議論したりというようなセッションをやっていこうということを、まあ、これ、不定期開催ですね、7ヶ月の間に、まあ、いろんな人にちょっと来てもらおうかなっていうような感じになってます。で、まあ、受講生の皆さんはまあ、どういう感じになるか分からない、これ基本的にちょっと一般にもオープンにしていこうとは思ってるんですけれども、受講生の皆さんは優先的に多分議論に参加できたりとかっていうことが、まあ、あるっていうことですね。で、まあ、受講生の方受けていただくのはパート1、パート2、アート演習というようなところが、まあ、メインになってくるかなというふうに思うんですけれども、パート1の部分が我々ですね、京都大学の方でちょっと担当しますけれども、人文社会学の視座を持って社会をじっくりこう分析してみようと、今の現代、というものの、まあ、イデオロギーっていうのを読み解いてみましょうっていうようなことを、まあ、3ヶ月ですかね、前半3ヶ月かけてやる、まあ、それを使ってさらに、まあ、新しい世界を表現するっていうところまで、セット、ワンセットにしてちょっと3ヶ月やるというような感じですね。あ、そうですね、ここをクリックすると今分かりましたね、詳細のところクリックするとこう出てくるので、まあまあ今言ったような説明もちょっと詳しく書いてあるので、そちらの方を見ていただければ、まあ、いいかなというふうに思います。はい。で、まあまあ、でパート2の方は、工芸繊維大の、水野先生たちの、まあ、セッションというふうになるんですけれども、まあ、こちらも書いてあるように見ていただければいいかなと思うんですけれども、脱未来から始まる、あり得る未来の生態系を施策するということで、まあ、ちょっと長いんですけれども、まあ、これあれですよね、本当は水野先生とかもね、これまたなんかこうお呼びしてお話ししていただくっていうのが、うん、本当はいいのかなというふうに思うんですけれども、まあまあ未来をちょっと描いてみようという話なんですが、こう
なんだろう、よくあるようなこう SF チックな未来を描くというよりは自分たちの日常っていうのをもう一回見直した上でこうあり得る、まあ、来たるべく、未来っていうのをもう一回紐解いていく、そこからまあ今やるべきことっていうのを多分見ていこうっていうようなことが多分趣旨なのかなというふうに、まあ、なんとなく理解をしているんですが、まあ、これはですね、水野先生に喋っていただいた方がいいかなと思うんですが、後半はそういうパートで、ちょっと、まあ、違った視点から、まあ、なんか、未来を描くっていうことを、まあ、やっていただくような、パートになるかなというふうに思います。なんか、まあ、そうですね、だから水野先生は RCA、 イギリスの RCA で博士を取られてるんですけども、まあそういう意味だとスペキュラティブデザインとかで、それからまあ最近のサーキュラーデザインとか、まあそういうふうなのがキーワードに入りつつ、まあプロジェクト全体のコンセプトですね、まあその世界観を作るっていうような意味で、でそれを実際に作ってみて体験したりとか、まあ抽象的にするんじゃなくて日常のものを捉え直すとかですね、そういうふうなことをやっていくということになります。そうですね、そうですね、はい。ここで、まあ、パート1、パート2を前半3ヶ月、後半3ヶ月やっていく間を通して、京都市立芸大さんの方でアート演習というのをやっていただくと、こう自明前提常識を誘拐するというような題名ついてますけれども、まあ多分実際におそらく、まあまあちょっと、おそらく回数が6回ぐらいかな、6回、はい、6回ぐらいを今ちょっと予定をしているんですけれども、まあ、これは多分、オフラインで対面でっていうことがまあメインになるかなとは思うんですけれども、まあ、ちょっと京都の方にお越しいただいて、まあ、実際にちょっとおそらく絵を描いたりとか、うん、まあ、普通にこうお勤めの方たちはあまり普段やらないんで、まあ、趣味でそういうことをやられる方もいらっしゃるかもしれないんですけれども、まあね、その美術大学でそういうことができるというようなんで、まあ、それを通して、やっぱり私たちが当たり前としているものっていうのをもう一回振り返ってみようというようなことを、まあ、ワークショップ形式でですね6回ほどやっていただけるというなんか非常に豪華な話になっているので、まあ、これが、なんていうか並行して進んでいくというようなイメージになります。そうですね、はい。まあ、土曜日に芸大、まあ、全部が芸大でやるわけじゃないんですけれども、芸大に行って、芸大に行かないと書けないものっていうのがいろいろあるものですからまあこれは明けてのお楽しみということで、芸大に行って、まあ、絵を描くっていう、そうですね、絵を描くって言っちゃいましたけど、はい、まあ、絵を描くっていうのは多分あるんでしょうね、はい。面白そうですね。まあ、ちょっと補足するとプレロゴメナでもやりましたけれども、まあ、京都市立芸術大学が、まあ、現代アーティストを結構輩出しているんですけど、うん、それの一番基礎となる教育ですね、それが総合基礎という1回生が受ける科目になるんですけれども、まあ、それの趣旨を、社会人向けに考えていただいて提供しているというようなものになります。そうですね、はい、はい。で、まあ、それにプラスダイアログがまた、まあ、これは多分、オンラインかなというような気はしますね、はい、オンラインかなというような気はするんですが、多分結構いろいろ最前線で活躍されているいろんな方たちですね、まあ、研究者の方もいらっしゃるでしょうし、デザインの、まあ、最前線、アートの最前線の方もいらっしゃるかもしれませんし、まあ、ちょっといろいろな方たちをお呼びして、まあそれぞれ多分結構違ったトピックでの話になるかもしれないんですけれども、まあ、こうなんか議論をしておくというような、そういう場を設けようというのがさらにプラスアルファでありますよというような感じですね。こういった手付けでやりましょうというのが、京都クリエイティブアッサンブラージュの7ヶ月かな、6ヶ月強化のプログラムということになりますということですね、はい。でこれでプログラムの説明をしたんですけど、なんか大丈夫ですかね、うん、どう集まってとか言った方がいいですか。そうですね、だからそれが次のところになるわけですが、はいはい、まあ、今のがプログラムの内容の話で、まあ、具体的にじゃあいつやるのとか、まあ、そういうような話だと、まあ、これも下の方にちょっと小さいですけれども情報出てますけど、9月ですね、9月開校ということで今考えていると、はい、で7ヶ月、まあ、丸々7ヶ月かどうか、ね、6ヶ月プラス数週間とかってイメージかもしれないんですが、まあ、3月中旬ぐらいまでですかね、はい、っていうのを、まあ、見越して9月の初旬頭から、3月中旬ぐらいっていうのを今開校期間として考えてます。でまあ、もうここ書いてある通り、じゃあ上から言っちゃいますけれども、一応受講料、まあ、いろいろとちょっと受講料をいただかなきゃいけないということなんですけれども、まあ、20万円プラス税別ということで今考えているということですね。そうですね、はい、まあ、その値段って分からないんですけども、まあ、東工大の、まあ、これ文科省の、ね、プログラムで、はい、京大東工大
京大一芸、高専大のグループと東工大玉美一橋大学のグループ、これが選ばれましたが、まあ、向こうが20万という設定だったのでまあそれを参考にさせていただいたということです。はい、そうですね、まあ、まあ国立大で半年授業を受けると思ったらそれよりは安いっていう感覚ですよね多分。まあ国立大で受ける授業よりいいかもしれないですね。そうですね、それはそれなんですけどもそうですね、だからまあ、はい、普通に考えても国立大の半年分よりはちょっとお安い感じで、まあ、なかなかない経験ができるんじゃない、さっき その、ね、芸大に行って絵を描くなんていうのも、まあまあもちろんそれがねどう役に立つのってはってなって思ってる人もいるかもしれないですけど、まあそんななんかストレートに役に立つものじゃないっていうところも含めて多分すごくいい経験なんですけれども、まあ多分そういうことができるあんまないような気がするんで、まあ、触れてちょっとご応募いただければなと思います。で、履修時間ですね、約90時間ぐらいっていうのを見込んでいると、はい、いう感じですよね。これダイアログ入れてなかったです、ね、入れてない、はい、入れてなくて、上のパート、3つですね、パート1パート2と、アート演習、合わせて大体90時間っていうのを、見込んでますというような感じです。まあ、定員についても、まあ、こう言ってもあんまり、ね、皆さんにあんま関係ないかもしれないんですが、まあ、20から30名ぐらいかなと。でそのくらいで、皆さん規制は受けていただいて、まあ、横のつながりとかも含めてですね、まあ、ちょっと受講していただくということになるかなというのを見込んでます。ただ全然未知ですよねこれ。そうですね全く分からないです。どんな人がどれぐらい応募してくれるのかが分からないという。来ないかもしれないっていう、はい、そもそもこれを見てる人がどれだけいるのかといういつも思いながらあれしますけど、まあでも、大体このくらいの人数になるかなというふうに思ってます。で、まあ、多分おそらく多くの方が気にされてるのが場所ですね。どうやってやるのって受講形態も含めての、まあ、部分だと思うんですけど、そうですね、はい、ここは説明、この文章の書きのがなかなか難しいんですけど基本的にはオンラインです、うん、はい、で、1週間単位でやっていって、でもう我々も大学でもそうなんですけれども、講義はもうほとんどしないと。で講義はもう YouTube で事前にオンデマンドで発信します。はい、なので、自分の都合のいい時間でその講義は YouTube で聞いていただく。で、で一応課題みたいなものがありますですね。でそれもやった上で、オンラインリアルタイムのセッションをするということですね。で週に1回リアルタイムのセッションを、まあ、2時間半とか、はい、オンラインを中心にやっていくっていうそのサイクルですね。でそれが終わると次の週の講義が配信されて、で課題をしてリアルタイムセッションということです。でそれが3つ4つぐらいで1つの科目っていうことになっているので、だいたい1ヶ月で1つの科目がというようなイメージでやってます。はい、で、いつ何時にやるのかと、リアルタイムセッションの時間を多分気にされていると思います。これは我々正直本当に分からなくてですね、企業の方にいろいろ聞いて回りました。でそうするとですね、企業の人はですね、いやこれは業務でやることなので就業時間内にやってくれという企業の方が結構な数おられました。で、別の方に話を聞くと、いやそれがまあそれは正しいんだけど就業時間内にやると人数が来ないよと実際に誰も受けれないよと、これ困ったなと、相反する要件がありましてですね、これは困ったなと。でいろんな企業の人の話聞いたところ、やっぱりまあ就業時間外にやらざるを得ないかなということになりまして、まあ例えば6時半から9時とかですね、夕方の時間、金曜日の6時半から9時とか、そういう時間を決めて毎週やっていくということになります。そうですね、はい、まさかその背景まで話すと思わなかったですけれども、まあ、でもそういうことですよね、はい、まあこのご時世ね、なかなか難しいですよね、はいはい、いずれはやっぱり、まあ、就業時間内にできるようになりたいなと思います、はい、ただまあ基本的にオンラインなので、まあ、会社でね、終わってすぐに、まあ、会社で許されれば会社どっかでパッと出るとか、会社の近くのカフェで出るとか、まあ、そういうことも多分可能だと思いますので、はい、まあ、ちょっとやりくりをしていただくかな。そうですね、会社からはまあちゃんと残業扱い で、ね、まあその会社の事情はあると思いますがやっていただければと思います、はい、はいはいはい。
はい、だからまあ基本的には定時、まあ、6時半とか、まあ、それぐらいからリアルタイムセッションを始めていくっていうようなイメージでいますということですね。でそれにプラスアルファであれですね、うん、対面で、実際に完全にオフラインで京都にちょっと来ていただくっていうのも、まあ、1ヶ月に1回、そうですね、多くても2回ですか、ね、そうですね、まあ多くて例えば間に3週空けてとか、うん、まあ、できれば4週空けてぐらいのペースで京都に来ていただくということを、どうしても入れないといけなくなってきてます。で、まあ、来ていただいた時にはできるだけ効率的にいろんなことをしたいなと思ってますが、そうですよね、はい、まあ、我々の例えば、初めの前半の3ヶ月であれば我々の部分での、何か対面での講義っていうか、まあ、セッションを例えばですけど、まあ、午前中にやって午後から一律芸大さんの方で何か演習やるとかっていうようなことも、まあ、考えたりまして、そうですね、なるべくね一回にこうまとめたりとか、はい、やっぱり大変ですね、まあ、どこから皆さん来られるかわからないんですけれども、まあ一応これ全国からね集まって来られる可能性もあるので、まあ、そうなってくると、まあ、1ヶ月1回でもまあそれなりに結構大変かなと思うんですけど、まあ、1ヶ月1回ぐらいは京都にちょっと来ていただくというようなことで、一応計画をしています、はい、で可能なものに関してはあれですかね、どうしても無理、この日はどうしても無理だっていう受講生の方も多分いらっしゃると思うので、うんうん、できればね、例えば我々の講義の部分とかは、まあ、録画をしておいた後で話するとか、うん、まあはい、ハイブリッド流すとか、はい、まあ、そういったことはちょっと柔軟に対応していこうかなというふうには考えています。はい、はい、で、そのリアル、対面でのセッションはおそらく週末土曜日とかになるというふうには思います。そこは土曜日ですね、はい、それは平日ではなくて土曜日ですね、はい、お休みの日にやるというようなことになるかなと思います。はい、で大事なことですね、応募締め切りが、実はあんまりもうないという6月17日金曜日の日付が変わるまでということですね、うん、23時59分というふうに一応、してますので、まあ、忘れることないように、ここまでに応募していただければなというふうに思います。で、まあ、選考結果なんですけど、まあ、3週間ですね、はい、7月の8日金曜日にメールで、ご連絡をするという感じなんですが、まあ、ちょっと先ほどもお話したようにどれだけ来るかわからないので、うん、何とも言えないんですけれども、ちょっと必要に応じてはオンラインで軽く面接をっていうようなこともお願いするかもしれません、まあ、ですがいずれにしろ多分最終的な選考結果は7月の、まあ、初めの週ぐらいに、メールでご連絡をして、で9月の、開講にちょっと備えていただくというような感じにしようかなというふうに考えています。はい、はい、でこれでまあ一応説明はしたかな、情報の、ええ、であと応募フォーム、ええ、応募フォーム、まあ、ここからクリックしていただいても同じページなんですけど、アプライという、はい、はい、で入っていただくともう完全に、埋め込み式で、フォームがあるという形になるので、まあ、適宜埋めていっていただければいいなと思うんですが、これちょっと保存できないんであれですよね、他で多分こう、うん、まあ、これもね我々コーディングして後ろでデータベースして PHP で飛ばしてるんですけど、まあ、あんまり高度なことはできないので、ちょっとそうですね、まあ、準備しておいて一気にタイプをしてポチってしていただくという想定です。そうですね、はい、でまあ、とはいえ、まあ、初めはもうほとんど所属とか、まあ、そういった話で、2つ設問があるので、まあ、それに関しては多分ちょっと、設問コピペとかちょっとしていただいて、文章をあらかじめ作っていただいてそれをペコって貼るっていうような感じのイメージですかね、まあ、何度言わなくても多分皆さん大丈夫だと思うんですが、まあ、こちらからご応募くださいというようなことをですね、でこれちょっとE メールの横っちょにメーリングリストに追加っていうところがあるので、ここチェック入れていただければメーリングリストの方に追加をさせていただきます。はい、ですよね、なので、まあ、ちょっと連絡が欲しいなっていう方はチェックを入れていただければいいかなというふうに思います。はい、なもんですかね、まあ、これはまあ見りゃ分かるかなというところですよ ね、はい、そうですね、まあ、これはそうやって入れてください。で最後同意していただいてサミットして、でエラーが出れば、まあ、ここに連絡してくださいというようなことになってます。確認メールが自分のところに送られてきますの で、 そ、 ですね、ますね、で、はい、それは迷惑フォルダに入っているかもしれないのでそちらもチェックしていただいてということですね。受け付けてあればメールが、おそらく皆さんの方に届くというような感じになっているかなと思います。はい、まあ大丈夫ですよね。そうですね、はい、まあ、普通にやっていただければなというふうに思うんですが、で、まあ、ちょっといくつかやっぱりこれ書くにあたって、プレイベントやっ
ってきたわけですけど、あのプロレゴメナっていうのを、まあ、去年の12月だったぐらいから始めてきて、はい、まあ、シリーズで9回やってきたんですけれども、まあ、一応それをやはり、まあ、ここに書いてあるんですけれどもね、これをちょっと必ず、視聴していただいてですね、このプログラム一体何を目指して、そうですね、何を考えててっていうところはちょっとベースとして押さえていただいて、その上でまあ書いていただくっていうのが、はい、そうですね、まあそうですね、うん、そのまあ我々のなんて言うんでしょう、 やろうとしていることって、まあ、かなり特殊なんですね。でおそらく多くの人が聞いたことないような内容になってます。で、まあ、我々それがメインストリームっていうか、それが正解だと思ってやってはいますけども、あの世の中で同じようなことを言ってる人ってほとんどいない、うん、あの世界中見渡してもほとんどいないんです。だから例えばデザイン思考を学びたいっていうと、あの非常に分かりやすくて、学びたい人来てくださいってなるんですけど、あのそういう人が来られると、えなんか違うんだけどみたいな話になってしまうので、内容をあの我々の考えていることをあのきちんと理解して応募いただければなと思います。そうですね、はい、あの面食らうかもしれないんでね、何も知らずに来てしまうと、あなんかアート思考のことやるんだとか、デザイン思考だとかと思ってきちゃうと、うん、ちょっと若干毛並みが違う話になってくると、お互いに不幸だと、そうですね、いうことになるので、あの、まあ、大体見て、あのでせっかくなんでアーカイブのページちょっと、そうですね、ここをクリックしていただいてもいいですし、はい、アーカイブというところに一応その今までやってきたもの全部ありますと載せてあります、はい、まあどれから見てもいいと思うんですが、やっぱりセッション1かな、ね、セッション1のところが、まあ、三大学の、まあ、コンセプトを説明したところですね、これがね、うん、なので、まあ、ちょっと長いんですけど、あの全体のコンセプトを説明している部分って、まあ、ちょっとその中で短いところだったり、まあ、背景の部分っていうことがあるんで、まあ、これは見ていただければと思います、うんうん、そうです。で、まあ、それの、まあ、一つの応用分野といいますか、その文化を 理解してデザインすることが今のビジネスで一番価値を作る最先端であるというようなことで、ラグジュアリー、ポストラグジュアリーの話をしたりとかしてます。で、あとですね、企業の方は企業の事例って、例えばスターバックスは文化を作ったから、歴史を作ったから成功したんだみたいな、ここのコンセプトの事例としてスターバックスの会とか説明してます。で、一緒にやってきたヤマ発動機さんの事例とかもあの説明してます。で、それで、まあ、コンセプトとかは分かるんですけど、あとは、水野先生の工芸繊維大学の内容ですね、うん、人新世のデザイン、デザインのデザインとか4号、それから一律芸大の、アート演習の内容が分かるのはセッション8、アートとはとかですね、あのあります。で、まあ、あの我々の考えるアート思考とはみたいな話もここに載ってますので、だからアート思考に興味ある人はこういうのを見ていただくと、世の中で言われているアート思考と我々が考えていることはどう違うんだっていうのが、あの分かりやすいとは思います。なのでこの内容に賛同してもらわないと、このプログラムを受けたらおかしなことになりますということですね、はい、まあ、そうですね、はい、まあ、あの多分これ全部見るとこう、まあ、余計に混乱するわけですけど、あの雰囲気と要は何が違うってことが分かると思うん で、ええ、多分そこを抑えていただいた方がいろいろこうお互いにいろいろコミュニケーションを取ってやっていきやすいかなっていうのはあるので、そうですね、はい、で、言ってないのはあとここですね、 Q はあの佐藤柏さんとの対談、提談をしたっていう、で、あの柏さんのデザインって、まあ、このプログラムの内容からすると真逆みたいにみんな思ってるんですけど、実はもうそのものですねみたいなことで、あのこれも 見るとひょっとしたらあの分かりやすいかもしれませんね。で、はい、これ多分プログラムで、世界、まあ、タグラインの世界観って話をしてると思うんですけれども、はい、やっぱり、まあ、それはあのこれ貫く一つのテーマだとは思うんですが、まあ、そういったここで言ってる世界観とかっていう話が何なのかっていうのもちょっと多分 Q とか見ると少しなんとなく分かるかなって気がします。はい、まあ、講義とか、まあ、今後もちょっとそういうのは補足していこうかな。そうですね、はい、まあ、番外編は別にいいです、これ情報、あ番外編はね、ええ、はい、あ、まあ、でもまあ見てもらってもいいかもしれない、はい、まあ、番外編でもまあコンセプト改めて説明してますんでね、はい、まあ、それを見ていただくというような感じでいいかなと、はい、まあ、これは全部あの基本的には、まあ、ちょっと飛ばしてもいいのでちょっと見ていただいて理解をした上で、このアプライの方へ、行っていただければなというふうに思います。そうですね、はい、で、先行で重視するのは次の点ですって書いてるんですけど、今繰り返しになりますけども、やっぱりあの我々のやろうとしているコンセプトを理解していただいて、その
同じ問題意識を持っている方っていうことが前提になりますんで、そのことをやっぱりちゃんと書いていただきたいとですね、アプリケーションには申請、応募には、自分の問題意識、それがこのプロジェクトが主張している、やろうとしていることの問題意識と合ってるっていうことが分かるように、書いていただくっていうことが重要になると思います。それから文科省からのお金が出てやってるプログラムですけど、これは国の成長戦略から降りてきているものですので、何て言いますか、ここで学んだことっていうのはやはり実践につなげていくっていうことを我々非常に重視しています。なので個人の教養のために学びますっていうもの、趣旨のことではなくって、やっぱり戦略から来ているっていうことですので、そういう意味だと、例えば自分の企業で今までこういうことをやってきてなかなか難しいと、このプロジェクトのコンセプトに賛同するので、自分のこういう領域でこういうふうにやっていきたいみたいな具体的なことを書いていただくと、我々も安心して一緒にやっていけるかなという。でこれしばらく続いていくと思うので、やっぱり規制の方が入ってきて、ここでじゃあ7ヶ月受けてはいさよならではなくて、やっぱりそれを持ち帰っていただいて何らかの形でアクションをこう起こしていただく。でそれがまた多分2期生だったりとか、我々ですね、我々このプログラムを多分提供する側にも多分影響ってあって、多分お互いにこう学び合ったりということを続けていければなというふうに思っているので、やっぱりなんかそうですね、さっきおっしゃったように教養でなんか新しいこと知りました、はいおしまいっていうふうにはちょっとなるべくしないで、なるべくとかしないようにして、実践していっていただける方に来ていただけるといいかなというふうに思ってますということですね。はいはい、大丈夫かな。あとこの辺具体的にじゃあどういう方っていうので、私の例えばちょっと知り合いの人に、これ論じする前にいろいろこう相談したりしたら、やっぱりこうターゲットをもうちょっとちゃんと明確にした方がいいんじゃないのってこと言われたりしたので、一応我々が考えるようなところで、はい、一例ということで書いた部分が、そうですね、今出てますけれどもあるので、一時読み上げてもしょうがないかなとは思うんですけれども、なんか一言で表すととかってなんかあります？別に、そうですね、ちょっと繰り返しになりますけれど、なぜ我々がこのプログラムをやってるかっていうことなんですね。でやっぱりデザイン思考っていうのは非常に重要な取り組みとして、社会に非常に貢献してきましたが、やはり時代もちょっとずつ変わってるということもありますし、デザイン思考は分かりやすかったがゆえにいろいろ限界に直面しているということもあります。で最近でアート思考ということになって、でそれもちょっと世の中の議論がなんかこれで大丈夫かなっていうような方向にいっているということで、我々としては非常に強いメッセージを持ってやっているわけです。でそれが世の中で本屋にあるよって本に書いてあるような内容とは全然違うようなことを我々提案してやっているわけです。それは我々としては一番正しい方向性だと思ってやってるし、必ず今後重要になってくる方向性だと思うんですけども、それだけ期待と、ずれてしまうことを非常に気にしてますので、なんて言うんでしょうか、あまりそういうことばっかり言ってもしょうがないんで、そういう前提でですね、考えてきていただければなと思ってます。ここに書いてあるこういうふうな人に来ていただけたらいいなということは書いてありますけれども、はい、もちろんこれだけがっていうわけでは当然ないんですけれども、ちょっとなるべくなんというかイメージとしては、こう長期の戦略であったりとかビジョンとか、この先の行きのなんというか見通しみたいなものをこう立てていけるような立場にいる方とかは馴染みがいいんじゃないかなっていうふうなのを思ったりとか、あとはちょっとさっきおっしゃってるように今までこうあった価値創造の方法みたいなのとはちょっとやっぱ違う角度から何か考えたいなっていうことを考えてらっしゃる方とか、そういった方たちには結構馴染みがいいプログラムかなというふうには思いますということです。本当に一例なのでね、こういう人しか来ちゃいけませんということでは一切ないと思うので。そうですね、はい、
該当するなと思う方はどんどん応募していただければなというふうに思います。はい、じゃあ、まあ、こんな感じでホームページはいいですか、ね、はい、したらいいと思います。カメラを戻して、はい、こっち向けて、まあまあ、もうほとんどこれで、今回ちょっと言おうと発信しようということは内容としては終わったんですけれども、ちょっとまあいつからね、9月にいつから始まるのっていうのはまだちょっと日程調整中なので、はっきりとはちょっと申し上げられないんですが、まあおそらくは、まあ、本当に頭ぐらいからということですね。まあ、今、候補の点はちょっと3日の土曜日に、まあ、キックオフっていうのを、これはちょっと対面で、1回目なんでね、まあ、ちょっとなるべくできれば皆さん集まってもらって、兄弟まあ、それも分からないですね。はい、まあまあまあ、兄弟がどっか、まあ、分からないですけれども、今日の方でみんなでちょっと集まってですね、まあ、コロナがまあ、またおかしなことになってないというのを祈る感じですけれども、やれたらなと。まあ、暑いですけどね。うん、まあまあいいな、来ていただくと、もっと暑いとこから来る人もいるかもしれないので、やっていきたいなというふうに考えてます。で、あともう一回ちょっと締め切りだけ、お伝えをしておきますけれども、6月の17日の金曜日の日付が変わるところ、18日に変わるところまでに、ご応募いただければなというふうに思っていま す, です、ね、はい、はい、なとこですか、はい、何か、まあ、今日結構、事務的にあれでしたけど、まあ、そうですね、なんかね、やっぱり伝わってないことが多いんで、まあ、丁寧に やった方がいいかなと思ってやったんですけど、まあ、分からないことがあればですね、ご質問いただいて、メール、はい、そうですね、などで、ご質問いただければと思いま す, です、ね、これ見てる人って多分ほとんどメールリストに登録がある方だったりとか、一回ブログに読められたりとかっておっしゃる方だと思うので、ね、はい、まあまあ、連絡いただければなと。ちなみにニュースレターというかメーリングリストはここで、自分のメールが出てくる、ここにですね、メールアドレス書いていただいてサブスクライブしていただくと、はい、メールが確認メールが届きますの で, です、ね、はい、で登録されたということになるので、はい、まあ、なんか定期的に、まあ、例えば応募始まりましたよとかいうアナウンスはしたりしてますので、まあ、まあ、なんか情報があってほしいなっていう方はお登録いただけるといいかなというふうに思います。はい、はい、なんか他言い忘れてるような気もしないのがいいんですけど、うん、大丈夫ですか。はい、大丈夫だと思います。連載始まるとかそういう話もいいですか。あ、そうですね、まあ、オンラインマガジンでの連載とかですね、はい、まあ、始めていきますので、はい、またご案内します。はい、いろんな形でちょっと情報発信、はい、いつもこれなんか言ってますけどね、なんか情報発信ちょっとこの前4月にやって2ヶ月空いちゃいましたけれども、まあちょっと、今後もう少し9月の前までですかね、この前まで何か、イベント通ってればいいかなというふうには考えてます。逆になんかこういうことをやってほしいっていうのもあれば、何か、とか、まあ、質問含めてですね、ご連絡いただければ、まあまあ、できるかどうかわかんないですけれども、非常にこう考えるヒントになるので、どんどん、なんか、ご連絡いただければなと思います。はい。はい、なとこですか、はい。はい。じゃあ、また。ご応募お待ちしております。お待ちしております。はい。失礼します。